こんにちは、山田純平と申します。今回は、江戸時代中期における武家の雅楽需要というタイトルで報告をさせていただきます。まず、はじめにですが、本報告は、江戸時代中期、17世紀後半から18世紀前半の武家における雅楽需要の実態解明を通して、当該期の雅楽をめぐる文化構造について考察するものです。江戸時代の武家の雅楽需要といえば、藩校での儒教儀礼や藩主層による遊芸など、三方学人の門弟の増加という現象に基づいて、江戸時代後期、19世紀段階の雅楽実践の量的拡大について論じられることが多かったように思います。一方で、今回取り扱う江戸時代中期、17世紀後半から18世紀は、新井白石の権限による朝鮮通信使の共応での武学の実演や、徳川吉宗による金額の再興など、幕府を中心として武家の特徴的な雅楽をめぐる活動が見られる時期であります。また、江戸時代中期には、荻生徂来による金楽への着目や、中根元慶や中村適斎による学律論の進化など、学者を中心として科学をめぐる思想的鋭意が盛んになった時代でもありました。このように、江戸時代中期は雅楽をめぐる特徴的な実践や思想が注目される時代であったわけですが、その一方で、専業の雅楽演奏家である三方学人たちの動向の実態解明は必ずしも進んでいるとは言えない状況でありまして、武家や学者の雅楽需要と学人たちとの関係性は不明瞭なまま残されております。本報告では、当該期の武家や学者の雅楽需要について、三方学人との関わりに着目し、江戸時代中期の雅楽をめぐる文化構造について考察を加えていきたいと思います。それでは、第一章として、辻家日記に見る武家の雅楽需要に入っていきます。江戸時代中期の学人の資料としては、南都学人の辻近家、後に改名して辻近広となりますけれども、その辻近家の日記が残っておりますので、この日記を主に見ていきたいと思います。まず表の1をご覧ください。これは辻近家の日記から武家との交流の記事を抽出したものです。これを見ていただきますと、上京年間から、享保年間にかけてですね、様々な武家がですね、辻家と、雅楽をめぐって接触していた様子がわかるわけですが、例えばですね、ナンバー27番を見ていただきますと、聖徳6年3月23日、この日にはですね、日立下館藩主の黒田直国の、屋敷にですね、辻近家が参入して、黒田直国と旗本の長井直品へ五条楽級の学と舞を指南しております。これはわかりやすく門弟に学を指南しているという実技面での関わりということになります。他にもですね、例えばナンバーの4、元禄14年7月13日を見てまいりますと、土佐高知藩主の山内豊房から、小の料金が辻家に送られておりまして、これは楽器のやり取りがあったということが見て取れますし、また、10番ですね。見てまいりますと、元禄16年5月25日。これも、山内豊房がですね、伏見に着いたときに、事前に豊房から、質問があった件について、学の調子の書き付けを、辻近家が持参しているという記事がありまして、これはですね、音楽に関する書物や、学書に、をめぐるやり取りということになります。さらにですね、
5番、元禄15年4月1日を見ますと、陸奥一関藩主の田村達明のところに一築を整えて送付しているという、記事がありまして、これは調律具ですね。一築ですとか、図竹ですとか、そういう立漢のようなですね、調律具をめぐるやり取りというのも複数見出せるところであります。このようにですね、17世紀後半から18世紀前半にかけて、辻家と武家との間では、入門や稽古といった実技面のほかですね、楽器や学書、調律具の貸借など、雅楽をめぐる様々な交流が認められるわけでございます。また、もう一点、この辻家の日記を眺めておりますと、辻近家自身はですね、京都に住んでおるわけですが、たびたび江戸に出向いておりまして、この表で言うと、例えば15番でしたら、宝永元年であったり、その下の方、宝永4年、あるいは聖徳年間ですとか、享保の2年もそうですけども、江戸に出向いていることが多くありまして、そこでですね、大名の門弟を取ったり、様々なやり取りをしているというのが、一つ、特徴であります。これはですね、将軍の年季法要などで総額をするために、上方の三法学人が江戸に参考している、わけでありまして、で、なおかつ江戸はですね、大名たちが集中をしている場所でありますので、大名、武家が集中する江戸というのがですね、当該期の雅楽普及の一つの核となっていたのもですね、注目される点かと思います。今回の報告ではですね、特に雅楽をめぐる知識面の動向について、注目していきたいと思います。それでは第2章として学書のやり取りというところに入ってまいります。まず、第1節、雅楽の知識を求める武家たちということで、もう一度この表の1を眺めてまいりますと、雅楽に関するですね、書物、学書の貸借が多く行われていることが見て取れます。具体的には、例えば10番、11番のあたりですね。これは先ほども申し上げた、山内豊房が、学の調子の書き付けですとか、あるいは、太宰府大正庫の絵図を所望しているという記事がありますし、23番ですね。聖徳2年の8月21日にはですね、加賀藩主の前田綱則にですね、朝鮮人武学筆を送付しているということで、これは明らかに江戸城での朝鮮通信使の教での武学を前提にしておりますが、そうしたやり取りもしておりますし、他にも、享保年間に入っても、例えば37番ですね。旗本の、長い直しない貝代の図を対応したり、あるいは、荻生空い、儒者の荻生空いに、止血の図書を送付したりということで、このようにですね、武家たちは、雅楽の実技にとどまらず、知識面の充実化も目指していたということがわかります。こうした、知識面、特に書物についてですが、今回はですね、特に水戸家における動向というのに着目したいと思います。それで第2節、水戸家における大日本史編纂事業の中の学書の動向というところですが、表の1のですね、ナンバー2のところで、元禄9年5月7日にですね、菊亭金則より徳川光圀から依頼の旨が伝達されているという記事がございます。これはですね、具体的な要件は記されていないんですが、おそらく学書や古記録に関する問い合わせが水戸家から辻家の方にあったものかと思われます。ご存知のようにですね、17世紀後半からですね、水戸家では、二代藩主徳川光圀の下で、大日本史の編纂事業が行われておりました。
完成するのは明治39年ということになりますけれども、で、水戸家がですね、学書を収集していた目的は、次の資料から明らかです。資料の1番ですね。これは大日本史編纂記録という、大日本史の編纂の過程をまとめた資料でありますが、その資料の延保8年の8月13日ですね。これはですね、岡部忠平以下の、江戸の史官という大日本史の編集局のようなところがあるんですが、そこから、さっさ宗木をですね、いわゆる、さっさ助三郎ということで、助さんのことですが、そのさっさ助三郎に宛てた手紙が、次の資料です。一つ、竹之内御門跡に音楽の書御座候よし、ご才覚なさるべく候旨、御意に、なられ候。なんとえも学書多く御座候よし、お聞き及び遊ばされ候。何とぞ、一条院ご才覚にて愛整い申し候用につかまつるべく、旨、仰せい出され候。総じてこの方貴殿の音楽史の弁になり申し候学書なり。ご才覚なさるべきよし、仰せい出され候ということで、大を下に書いておりますが、竹之内門跡、これは満書院のことですが、に音楽の書物があるということなので、それについて工面するようにという光国様の意向であると。なんと、奈良にも学書が多くあるということをお聞きになっている。何とぞ一条院門跡の取り計らいにて調整するようにと光国様がおっしゃっていると。で、その理由として、すべて大日本史の音楽史の編集に有用な学書であると。工面するようにという光国様の意向であるということで、大日本史の音楽史の編集のためにですね、音楽にまつわる書物、学書を水戸藩が、収集していたということが、ここからわかるわけです。でですね、その大日本史の編纂にあたって、学書の収集に関する、記事ですね。それを大日本史編纂記録から抽出したのが表の2であります。これを見てまいりますと、例えばナンバー1のところで先ほど申し上げた満州院という門跡ですとか、あるいは4番にあるような菊定家から、俗教訓書を借用していたりということで、門跡や公家から、学書を借用しておりますし、ナンバー8のところにありますように、辻地海英9期の有無問い合わせというようなことも見えまして、そういう三方の学人からも情報収集していた、様子がわかります。で、この表を見ているとですね、右側に貸借という欄を作っておりますが、学書を収集するのはもちろんなんですが、収集した学書をですね、貸し出すということも多くやっていた様子がわかります。これを見てまいりますと、例えば、京都学人の安倍末久に学書を貸与していたりですね、14番あたりでは、先ほども出てきた陸奥一之輔藩士の田村達明から、体現書を貸してほしいという願いが来ていたりと、いうことでですね、この水戸家はですね、収集した学書を他の大名などに貸し出すことも多かったことがわかります。要するに収集するだけではなくてですね、造本を貸し出す図書館的な機能も持ち合わせていたということになるかと思います。こうした水戸家の蔵書はですね、京都の学人たちも活用していたようでして、その様子を記したのが次の資料の2でございます。これはですね、大日本史編纂記録の元禄13年11月18日の、上でございまして、これはですね、これも中村屋栗山という、士官の総裁から、朝霞淡白ですね、
これは朝霞角兵衛で、いわゆる角さんのことですけども、に宛てた手紙に次のようなことが書いてあります。一つ、十カ年よ以前、京都の学人、安倍飛騨の神、学の書を編集つかまつり候につき、この方よりも学の書おかし、お漢字におぼしめされ、いろいろと今意どもにてござそう来期とあります。これを、大雑把に日本語訳しますと、10年ほど以前に京都の学人、安倍北の神末久が音楽の書物を編集しており、水戸家からも音楽の書物を借用していたと。このことについて、光国様もお漢字入りになっていて、いろいろと好意のことであるというふうに言っているものです。ここでいう音楽の書ですね。安倍末久が編集したという音楽の書ですが、これはですね、元禄3年成立という学科録のことと見て、良いかと思います。事実ですね、上京3年には安倍末久が水戸家から学書の貸与を、受けて、おりますので、このようにですね、大日本史の編集事業によって収集された水戸家の蔵書が学科録の編集において活用されていた様子が見て取れるわけです。他にもですね、東照公家の方ではですね、還元音律に通行した小倉実興を輩出した小倉家においてもですね、元禄12年に、小倉末友が家を再興するにあたって、水戸家所蔵の学書を借用、しておりまして、公家や学人からもですね、この水戸家の蔵書というのは頼られていた、様子が見て取れるかと思います。はい。で、次にですね、3章として、学律論と新たな実践というところに入ってまいります。ここではですね、学律論との関わりについて見ていきたいと思いますが、今一度表の1を見てまいりますと、楽器や楽書と合わせて図竹や一竹、あるいは止血といったですね、調律具のやり取りも多く確認できるわけです。例えば、ナンバー1ですと、京都書士大の土屋正直が、図竹について依頼をしてきていたりですね。他にも、田村達明に一竹を送っていたり、岡山藩主の池田綱政に図竹を送っていたりということで、もちろん、そのもらった側が何に使っていたかというのは、必ずしも、明瞭ではないのですが、音楽理論への関心の高さを示しているようにも思われます。この時期のですね、学律論の取り組みの様子をですね、次に具体的な事例を、掲げたいと思います。資料の3ですね。これはですね、公家の野々宮貞本邸で、学者の中根元慶や南都学人の辻近栄が集まって、笛の音効についての実験を行った時の様子を記した資料です。当事者の野々宮貞本の日記でございますけれども、その野々宮貞本の日記の元禄14年11月19日の章でございます。読みますと、今日落葉書士、現老公、因子元慶等来たる。また、法規の前史近いへを召す。愛ともに立漢を定む。およそこの方、古来決せざるの論なり。少し注力しまして、その音は長短に預かり、公共によらざるものなり。新たに畜漢を断じ、当釈八寸をもって三巻を断ず。一巻の合計三部の経、また一巻は計二部の経、今一巻は二部なり。この公共あるものをもってこれを吹く。同じく体操の長たり。これにより、関相諸樹等の論、皆失い終わん。はじめ近いへこの義を疑う。勘を取らしめ、大いに驚き、簡単に絶えず。
よって、原型に12律を断ずべきの旨を命じ、老公に立書を表すべきのよしを命じおわんとあります。これを訳しますと、今日、元老公と中根元慶が野宮貞元の家にやってきたと。また、南都学の辻近家も呼び出したと。みんなで立漢を定めたと。で、およそ立漢を定める方法というのは、昔から一定していない議論であると。で、その音項というのは、漢の長短によるもの。要するに長さによって音項が変わるものであって、思考の根拠によるものではないと。指穴の大きさによるものではないと言っているんですね。今新たに直感を切り出して、等尺八寸の管を3つ用意したと。それで実験をするわけですね。そのうちの一つは、指穴の径を3部強として、もう一つは径を2部強、もう一つは、径を2部ということで、それぞれ異なる、指穴を開けた実感を用意したと。で、この指穴の大きさの異なる、管をそれぞれ吹いてみたところ、同じ体操の音項であったと。要するに音項はどれも一緒だったということですね。これによって関宗の儒者たちの論がみんな間違いであることが分かった。それに対して辻近家はですね、はじめ近家はこのことについて疑いを持っていたが、実際に、缶を手に取ってみて大いに驚き感嘆していたと。そこで私は中根元慶に12律を定めることを命じて、老公には立書を表すように命じたというふうにあります。このようにですね、学律論は理論や計算のみならずですね、関係者が集まり実験が行われることもありまして、時には学人の認識とは異なる結果が出るようなこともあったということが見て取れます。で、この野宮貞元自身はですね、学律の制定について、この日記の他の部分でですね、その製法算数練習日と最もこれをべしと記しておりまして、山岳者、具体的には中根原型を想定しているかと思われますが、学律の制定についてはですね、山岳者に帰するところが大きかったようであります。次にですね、七元金をめぐる動向を見ていきたいと思います。またぞろ表の1を見てまいりますと、享保年間に入るとですね、七元金をめぐる動向が、記事に現れます。この七元金はですね、当時中国から渡来していたものであります。例えば30番、享保元年7月22日のところではですね、荻生徂徠に金符や金曜紙法を、送付している記事があったりですね、ナンバー33、享保2年5月14日には、長井直品の七元金を鑑定しているというような記事があります。ここではこの長井直品の、金を鑑定した記事を掲げております。それが資料の4でありまして、辻近弘の、日記の中の享保2年5月14日条でございます。読みますと、覚え、七元金一丁。裏に師匠元年と掘り付けこれあり。右の金、空物に紛れござなく候と。すなわち、古代に相用い候、金のことにてござ候。右は私ともなるほど存じ候、こきにて、稀なる金にござ候間、飯置かれ候ようにと存じ立て祭り候以上とあります。これもまた、単位を記しておきますと、この金は中国から渡来したものに間違いありませんと。すなわち古代に用いられていた金のことですと。これは私たちも納得する古い楽器であり、珍しい金であるので手元に置いておかれるのが良いでしょうというふうな鑑定を辻近弘はしているわけでございます。このようにですね、武家たちの間でですね、新たな楽器、七元金への関心も高まっておりまして、学人たちはですね、こうした状況にも対応していかなければならなかった状況であったということが見て取れます。またですね、辻家の日記を追っていきますと、
先ほども申し上げたように、荻生徂徠にはですね、依頼に応じて金符や金賞を貸与しておりますし、また後に将軍徳川吉宗の下で、金御用係に任じられ、金額再興を主導していくことになる黒田直国とも頻繁に交流を、重ねていた様子も判明します。このようにですね、享保年間の徳川吉宗による金額再興、これは日本の雅楽合奏に中国の七元金を加えるという試みですが、そうした動きへとつながっていく動向がですね、辻家の日記からは見て取れるということになります。最後にここまでの、内容をまとめておきたいと思いますが、終わりにということで、まずですね、江戸時代中期の辻家の日記を通覧していると、武家の学書収集や学者たちの学術研究、金学といった新たな音楽実践など、当該期が特に雅楽の知識面、理論面に関わる活動が盛んであった時代で、あったということが、学人の視点からも、確認できるということになります。その中においてですね、三法学人たちは、武家、実技や知識の伝授をする一方で、武家の側から学書の提供を受けたり、学者の実践から学術に関する新たな知見を得たりするなど、雅楽の学知を受け取る受容者でもあったわけです。ここまで見たことをまとめますと、公家社会、武家社会、市中の学者、学人を巻き込んだ学知のネットワークの中で、学書編纂や学律論の追求、金学の実践等が、実現したものということができます。江戸時代には、雅楽の歴史、思想、理論等の研究は、武家社会や学者において積極的に進められ、時にはその成果が公家社会や三法学人に還流していくこともあったということが、今回にできた事例からわかるかと思います。特にですね、専業の学人、上方の三法学人から門弟や素人への一方通行の関係ではないということが特に重要かと考えます。江戸時代の科学をめぐる文化構造の全体像を描いていくためには、学人と雅楽に関わる様々な人々との双方向的な関係性を理解し、把握していくことが重要であるということを強調して、今回の報告を締めさせていただきます。ありがとうございました。